どうよ。いや、何も関係ねえ。はい、それじゃあ第7話、見守る眼差し。あ、授業参観や。嫌なやつ。めっちゃ嫌なやつ。今日は授業参観、しっかり手を挙げよう。あ、でも私手はしっかり挙げよった気がする。あ、意外。あの前の子も挙げとんや。挙げる手。え、挙げないんすか。てか、どれが？あー、ん？この子の親は、姿、見えてないんかな。一応、これ多分、このお父さんがメガネの子のお父さんってことやろ？で、多分、このお母さんは、この女の子のお母さんで、このちょっと、ね、おばちゃんって感じの人は、この子の、あ、漫画読みよる。あ、あれがお母さんなんや。出てきた。出てきた。なんかみんなそれぞれ特徴を捉えとる感じがすごいね。てか前まで出てきてしばくってすごいな。どうする？あげる？後ろ見る方が恥ずかしくない？いけ！こういう時ってね、自信満々にあげとる方が当てられんのよ。まあ、一人しかあげてなかったら当てられるけど。あ、しかもちゃんと答えれたやん。よかったよかった。これいつもお母さんやった？先生じゃなかったっけ？今まで。はい、第8話。電話のベルが鳴る。あ、それすらもっていうこと？私結構バイト先とかで電話出るけんね、事務所の。え、出ろよ。切れてる。それはワンコール以内に出るとかそういうこと？そういうことじゃなくて？速攻で、早く早く。早。この下のなんか関係あるんかな？え、この下の何？電話帳かなんか？これこれ。テルページ。テルページ。タウンページ的な？よいしょ。何を調べてるの？なんかアイテムゲット、え、なになに？何をゲットしたの？え？そのまんまじゃない？何回ゲットするん？タウンページ。タウンページじゃないわ。テルページ。これ何？その中から、何も取ってないやん。え？これ？バッグ？何がしたかったの？バッグを取って何がしたかったのかが全くわからない。どうせ出んのやったらもう電話線抜いちゃえい。抜けんのかーい。抜けないの？え？何？何をどうするの？これで、そこに置いて、あ、これで余裕で取れるようになると。何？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 え？黒電話が鳴りよったんじゃないん？え、お母さんのバッグの中の携帯の音？紛らわしい。でも、ああいう着信音にしてる人確かにおる。はい、第9話。祝福のセレモニー。誰よくわからんけど。でも、これは、重要な、重大なお仕事じゃない？バラの花。これはなんか多分、危険を先に、なくしとかんといかんのやと思うよね。どうすればいいんやろ。あ、金の根で鳩たちを追い払うと。ふんふんふん。あとはもう大丈夫なんじゃない？あ、指輪ゲットした。え、指輪ゲットしちゃったけど。なになになに、何してるの？なんか泣き出したんやけど。なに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 、ちょっとよくわかってない。あれは、まあ、あの二人にちゃんと届けんといかんわけよね。待って、足元の花取っといて。で、鳩飛ばして、オレンジジュース取って、オレンジジュースは何しに取る必要があったんやろ？ちょっとよくわからんけど。
花を渡すとかそういうのは別にいらん。 GO。 よし、しっかり。何、ちょっと緊張しすぎ。あ、指輪が、あー最悪え、最悪。場の雰囲気、何かやりすぎとるとかそういうことかな。オレンジジュースは取らんでいいとか。でも今のところオレンジジュース別に何も関係ないよね。別に鳩飛ばさんでいいとか。じゃあアスマットの花だけ取っといて、これでこう。さあどう、何か邪魔しに来る。あーそういう感じ。別に鳩は飛ばそうか。リトライ。でもどんどんスチルが余っていけるような気がする。花拾って、鳩飛ばして、オレンジジュースはちょっとよくわからんけん、これでゴー。もしかしてオレンジジュースの中に指輪がポチャって入ったりとかする？どうよ。いや、何も関係ねえ。何も関係ねえ。待って、ちょっと待って、心の声聞こう。なんで引き受けちゃったんだろう、結婚指輪を花嫁さんに運ぶなんて。何をすればいいか分かってるよ。分かってるよ、そんなことは。待って、何なの、どうなの。でも他にさ、タッチできる場所なくない、別に。飛ばす、ちょっと待って。これで行ったらどうなるん。いけんかった。いけんかった。待って、全くわからないんだけど。これは、ジュースを飲む。ここで飲んで、緊張を緩和する。された緩和。で、鳩飛ばして、はい、下のバラを取って、バラどうする？持つ？え？何？どこにいたの？なんかわからんけど、ゴー。あ、そこに刺したんや。なるほどね。そういうことね。あ、オレンジジュースで落ち着いた。いけた。そういうことか。いや、でもあんな場所でジュース飲み出すと思わんや。こういうのって指輪運んでくる人とかがおるん。全然知らんねえけど、誰か知らんけど、お幸せに。こんな人ら出てきた、今まで。はい、それじゃあ第10話。君の絵を描く。あ、あれ、隣の席の女の子や。お互いに似顔絵描く美術の授業ってこと？友達の絵を見せ合おう。あ、こういうのやったけど楽しかった。うまく描けたかどうかは置いといて。めっちゃうまいやん、この女の子。待って、この、奥の男の子は一体何を描いたの？何を描いたの？なんかよくわからん感じになっとるけど。絵の具は取れない。メガネから描くの？そういう感じ？あ、リンゴゲットをやった。クー。はい。そっち？うん、なんか進んだ、進んだ。なんか進んだよ、絵が。なにこれ？赤プラス、水色？は？てか、赤足す青は紫ってこと？何どうするの？あ、何？お、これで。なんで破ったの？破れた？めっちゃ人集まって、なんか私指刺された。あーあー、みたいな。お前やらかしたな、みたいな感じで、やってこられたんやけど。待って。どういうこと、どういうこと？この絵の具を取る。取った。で、今ちょっとメガネだけの状態。で、これを持たせるの？すると？はい、リンゴを持った男の子。で、これ赤プラス青は紫やろ？どうするのこれ？どうするんすかこれ？青。もう一個、あ、ここにあるんか。はい。
赤。あ、色が足りんかったってこと？できた？どんな感じよ。見せなよ。うわ、超美少女やん。え、実物より美少女じゃない？すご。なんかめっちゃアニメ系のタッチやね。素晴らしい。あんな風に描いてもらったら嬉しいね。ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。